二人と別れた俺は一足先に屋上を目指した。あ、俺にも教えてくれんの？良一。1階から3階でさ、学年の校舎があるなら、別校舎いっぱいありそうな。美術校舎、音楽校舎。あとなんだろうな。あ、料理、ん？調理実習、家みたいな。調理実習とか、で、寮がありそうだし。すごいよ。学期が始まったあたりから、普通逆じゃない？に やかましいわ。やかましすぎる。誰だ？涼しくなってから行くもんじゃないの？ふう。誰かいるんだけど。良一よ。何者かの気配があった。気を感じたか、良一も。稀な学生。人影はなかった。フェンス低くない？高いところをぶつ。なんだこのギャルは。屋上利用者。帰れ、早う家に。場所取りだ。校庭が見下ろせるこの場所でいいかな。あ？驚いた顔で凝視している。都市格好からして。そんなで把握すんだ。そこにね、何、ペンキ塗りたて？カバンが置いてあった。あ、もう指定席だった。すんません、予約済みでした。すぐどきます。稀だよな、こんな。ここに座ってていいよ。このベンチ3人掛けだし、2人しかいないの私一に。人じゃ広すぎるくらいだから。ここに座るの俺だけじゃないんで。もうあと、もう2人来るんすよ。2人連れがいるんです。クイッと親指で後ろを指す。いる？何が？ええ、いますよ。どんだけ寂しいやつと、どこにもいないけど。寂しいやつと思われてるんだ。私には見えない人？幽霊？おいや、屋上で自殺した子の怨念とか。何それ怖い。え、ええ、俺置いてかれてるんだけど。こいつ、いじられてることに気づいてないな、良一。関係、違うよ、良一。お前は今、いじられてるんだよ。なんか大人びすぎだろ。本当に高校生か。やけに大人びて見えて、不意をつかれた。同級生とは明らかに違う落ち着いた雰囲気というか、オーラというか、受けたならよしとしよう。ごゆっくりどうぞ。ありがとう。先輩って言ったっけ？すごいな、雰囲気察知能力高いな。3年
C 組、神楽楓。お君は2年生だよね。名前がいいね、楓。折原良一です。名乗られた以上は名乗り返す。流儀だな。名札つけるんで覚えてください。ありがとう、忘れないでおいて。君も2年生っていうことは連れの子も2年生だよね。私の後輩だよね。だいたい後輩だよ。どうかしましたか。つまり私は先輩風吹かして後輩の子をどけて一人でベンチを占拠するわけだよね。曲解しすぎだろ。なんだか私って意地悪な先輩じゃない。シンデレラのママ母みたいじゃない。面白いこと言うな。戦略がね。君が座りたかったベンチを占拠したならしょうがないよ。君たちが和気あいあいしているところを遠目に眺めつつ、この豆乳ラテを一人寂しく飲む。ちょっとアニュイな光景だよね。そうかもしれないかな。先輩も混ざります。見ず知らずの先輩が突然混ざってたら君の友達も驚いちゃうわね。ね、初対面感ないな。なんかみんな慣れ慣れしすぎる。だよね。可愛い後輩を驚かせるわけにはいかないね。そやな。神楽先輩の屋上使ってるし、今日は君たちに譲るよ。気にしなくていいよ。ジュースはどこでも飲めるからね。じゃあな。じゃあね、アリ。ハラ君。名前覚えられてないよ。変わった人だったな。神楽先輩か。先輩に降りていた後を覗き込もうとして、ちょっと遅くなっちゃった。ごめんね。すれ違い。うわっ、パー、何、どうしたの。入れ替われ突然白島が現れた。降りていた人入れ替われてきて驚いた。え、何、有名人なの、あの人。知り合いなん。知り合いっていうほどじゃないよ。私が一方的に名前と顔を知ってるってだけで、見ての通り綺麗な人だからね。ちょっと変わり者って噂もあるみたいだけど、いいな。私も神楽先輩とお話ししてみたかったな。もういつも屋上にいるらしいぞ。折原くん、その神楽先輩、どんな話をしてたの。ベンチを取り合ってた。そう、俺がね、それって分取った。折原くんはその神楽先輩を屋上から追い出したってことかしら。まあ、つまりそうだね。客観的な視線だと。そうやってわざわざ言う。俺が悪者。なんか悪いことしちゃったね。神楽先輩とお話ししたかったのに。え、学校案内でしょ、あなたたち。二人のせいに責任転嫁した。いろいろ買ってきた。何買った？菓子パン、ラスク、
甘いもんばっかり取りやがって。購買のおばさんとちょっと話し込んじゃったの。見たことない顔ねって言われちゃって。もう選定されとる。転校生なんですよって紹介したら、転校のお祝いっていっぱいおまけしてくれたんだ。どうせ賞味期限切れたら売り物にならないからって、これ全部タダでもらっちゃったの。押し付けられた。金曜日だもんな。金曜日ならこんなに持ちきれないから期限切れそうだな。みんなで食べちゃいましょう。食べれんの？はい。階段登ったり降りたりしてたらお腹空いちゃった。ありがたくいただいちゃいます。織原くんもおやつにしよう。人を助けたと思って手伝うよ。どんだけ量があるんだ。チョコチップメロンパン、いいやつ取るね。チュロス、エクレアとシュークリーム。それじゃいただきます。いただきます。えらいいいもん売っとんな。購買に売れ残っとるんかよ。どんだけ人気ないんだ。おいしい。うるせえ。まだ食べられるのに捨てちゃうなんてもったいないよ。日本の闇。消費期限を超えちゃうと良くないけど、これは賞味期限だものね。お、めんどくせえ、うん、おいしい。じゃあ家に持って帰って食えよ。白島さん、他に食べたいのある？このチョコクルーラー食べていいかな？うん、たくさんあるから好きなのをどうぞ。食ってばっかぞ。遠慮なくもらっちゃう。さすが調理部部長。このふわふわ食感おいしいよ。食べ過ぎじゃない？これいつから攻略すんのこれ。メロンパンの方が高いくらい。そうだ、穴が開いてないとカロリーゼロじゃないから。てん、だからこれは食べ過ぎってわけじゃなくてね。お、ほら、そう、自主練調理部の菓子パンが自主練なんの？敵を知れば作戦危うからずって言うでしょ。保存料の勉強しよう。美味しいものを知っておくことは大事なことなの。自分で作る時にも活用するし、これも美味しいお菓子を作るための研究なんだよ。うわ、もっともらしい。研究研究、うん、最強の敵。宮森さんって本当に美味しそうに食べるのね。その研究はちゃんとお菓子作りに生かさないとね本当に活用してんの？すげえな。へえ、そうなんだ。もともと織原くんは私の料理の毒味役だったんだ。毒味役？なんだか穏やかじゃない感じ。前の家庭部、あ、やっぱり家庭部なんだ。そうそう、さっきも言ってたけど家庭家部。最初は全然上手に作れてなかったのに残さず食べてくれてたじゃない。ちょっと厳しい剣も添えて。織原くんの舌に負けるもんかって思いながら美味しくなるよう作ってたけど、おかげさまでちゃんと美味しいお菓子を作れるようになったんだよ。だから、ね、素晴らしい。いつも食べてくれてありがとうこれからもよろしくお願いします。何？ノンシュガーのアイスティー
もう菓子パン食べてるなら変わんなくね？ノンシュガーでもシュガーでも。言い過ぎか。ごちそうさまでした。購買も楽しかったし、屋上で食べるのも初めての経験だったわ。なかなかできないよ。やることなすこと何でも目新しくて楽しいわね。でもご覧の通り屋上ってあんまり使われてないんだよね。吹奏楽外で練習すんの？近所迷惑だな。今日はそれすらも使われていない。せっかくの広いスペースなんだし、無駄にするのはもったいないね。有効活用できればいいのに。バスケしようか。みんなもっとここでご飯食べればいいのに。でもあんまり人がいっぱい来ちゃうと私たちの食べる場所がなくなっちゃうけどね。移動めんどくさいよ。ここで食べよっか。うん、屋上でお昼を食べるっていうのも一度やってみたかったのよ。その時は織原くんも一緒にね。おお、良一も。織原くんだけ仲間外れにはできないよ。その時はちゃんと誘うからね。清高も呼んでくれ。俺が両手に抱える。やっと案内終わったか。なったらいつでも聞いてね。そうね。でも大体覚えたかな。こっちの第一校舎が教室や職員室、保健室で、渡り廊下を通っての向こう側、第二校舎が特別教室。うん、前の学園と基本的には同じみたい。ああ、そういえばまだ図書室を案内してもらってないかな。まさかないってことはないと思うけど。図書室、我が学園自慢のおすすめスポットなのです。あ、別館にあんの？すごいの？校舎から一旦外で出ないといけない。へえ。図書室が別の場所にあるなんて、それじゃまるで図書館で。レッツゴーライブラリー。パンプ置いていっていい？捨てるわ。期限切れそうだし。え？靴を履き替えるの？うん。校門のすぐそばの建物あるでしょ？ええ。あの大きな建物？校舎と同じくらいあるわよね。あれが図書室なの。どこにある？室っていうか図書館じゃないの？この絵にはないか。私立図書館併設されてんの？すげえな。ということで学校が広いわね。安上がりで済ませてるんか。学園の関係者じゃなくてもこの図書館は入ってこられるんだ。学校とんでもなく広いな。羨ましいな。こんなの初めて見たわ。ちょっと面白いわね。どんなに白島さんが読書家でもここの本を全部読むのはさすがに大変じゃないかな。1年半で1日に10冊ペースで読んでも卒業までに間に合わないわね。ありがとう、素敵な場所を教えてくれて。へー、本が好きなんだ。図書館来たついでにハロウィン用のスイーツレシピ本借りてこようっと。お、検索しとけ。あの料理のやつで、クックパッドで。そうだね、一緒に回ろっか。いくら初めての場所だからって迷子になるような年でもないわよ。大丈夫。本を探すなら一人の方が気楽だしね。人に本の趣味を見られるのもちょっと恥ずかしいし。いいじゃん。わかる。私も。趣味バレバレだよ。うん、違うの。そう、これも部活の自主練。言い訳すんな。宮森さんは熱心に部活に打ち込んで青春を謳歌してるのね。謳歌。
趣味と実益を兼ねてるっていいよね。まず効率的だ。ちょっとバカにされてるような気が。お裁縫で煽れ。それじゃあちょっと自由行動ってことで、私もぐるっと中を見てくるわ。はい。それじゃあ30分後にまたここに集合ってことで。おお、滞在か30分も。俺はまずトイレだ。言えばいいじゃん。あの、ブックオフとか、ブックオフあるあるだな。台か。少年少女向けの小説コーナー、ライトノベルか。図書館にあんの？私立に。あ、まあ、あるか。俺の、学生の時もあったもんな。なんなら学校の図書館にもあったしな。今考えると俺の高校の図書館も結構大きかったんだな。あれ？森原くん？あれ？君もラノベを見てるんかい？森原くんはどんな本読むのかしら。ここに置いてあるのってライトノベル？いわゆるラノベ。最近の図書館ってラノベもこんなに充実してるんだ。確かね、俺の高校の時にね、トラドラ置いてあったよ。ね、ラノベ原作のドラマや映画もいっぱいあるし。あとトアル。まさにこの本なんてそうじゃなかった？ちょっと意外だったな、確かに。恋愛小説エッセイ。それたしなむっていうの？そう？ラノベより、ラノベよりちょっと下じゃない？魔法のファンタジーなんて大好物だよ。お偉い作家先生の文学作品や国語の教科書読んでるみたいで頭痛が痛くなっちゃうってさ。本は苦しむためじゃなくって楽しむために読むんだもの。好きな本を楽しく読むのが一番でしょう。確かに。自信がついたよって。何それ。ラノベで自信がつくの？何の本それ。これ知ってる？うん、有名なもの。来春には実写映画もやるのよね。何？そんなもんあんの？この転校生なかなかそこが見えないぞ。せっかくだし、私も何か借りようかな。ね、何か織原くんのおすすめがあったら教えて。トラドラかな。あれはバイブルだよ。一巻だけ読んだことあるかも。序盤は微妙。あるある。三巻から出てくるキャラがまた癒し出してる。大器晩成型なのね。そういうことなら読んでみようかな。中だらみがすごいんだよね、ラノベって。え？注意。いいのいいの。どうやって声出したの今。結構何でも楽しめちゃう人だから。織原くんのおすすめの本借りようっと。そんなこと言われたら嬉しいね。そろそろ30分経っちゃうかな。早く借りてこい。よかった、いい本が見つかったよ。次の部活の時が楽しみだな。焼き芋のような北国顔。まさに秋っぽい例え。図書カード作成。どさくさに。白島さんも何かいい本見つかった？うん、何冊か借りちゃった。まだ引っ越しの荷物が全部片付いてなくて、本が段ボールに入ったままだったんだけど、これのおかげで
週末は退屈しなくて済みそうだわ。片付けしたら。ありがとうね、宮森さん、織原くん。ご満足いただけたなら何よりだよ。白島さんってどんな本読むのかな、難しいのかな。それは秘密。軽いよ、ライトだけにね。最終下克時間、それじゃあ5時ぐらい。案内はこれでお開きになります。どう、うちの学園好きになれそう？羨ましいわ。いい学生生活になりそう。これからよろしくお願いします。いえいえ、こちらこそ。荷物を回収した俺たちは、今日は本当にありがとう。すっかりお世話になっちゃった。ううん、これからクラスメイトだもん。わからないことがあったら何でも聞いてね。なんか2日目感ねえな。白島さん、明日って忙しい？明日？特に用事はないんだけど、まだ引っ越しの後片付けが終わってなくって。遠回しに。街の案内。白島さんに、おい、街の案内をしようかなって思ったんだけど。俺が転校生か。お誘いだけど、早いところ部屋を片付けないと寝る場所もないくらいなの。嘘をつけ。それなら私お手伝いしに行ってもいいかな。手伝いって後片付けの？そんな悪いよ。汚い部屋を見られるのも。もう遠回しに断ってんの気づきなさい。全然気にしないよ。それを片付けるために行くんだから。人がいいね。すごく助かっちゃうかも。それなら決まり。お助けさせて。いちかちゃんも呼んでみんなでパパッとやっちゃおう。もう3人やってくれ。私たちを裏切って美味しいケーキ食べに行った罰。ほらほら、こんな美味しそうなの食べてるんだもん。一中すれ立てんなよ。一中間に合ったんかよ。どっかの国じゃウェンディーグケーキの代わりにしてるっていう。クロカンブッシュ。ま、言われてもわかんねえ。確かに美味しそうね。そのケーキ屋さんの感想も聞きたいし、小野寺さんも呼んじゃいましょうか。せやな。後でいちかちゃんに礼を送っておくね。礼って呼んだ。絶対また次やるとき忘れてるわ。白島さん、男手があるともっと助かるんじゃない？いや、俺困るよ。急に呼ばないでよ。本当だよ、不意打ちすぎる。え、そんな、大丈夫よ。大きい荷物は引っ越し屋さんがやってくれたし、明日はお父さんもいるから。じゃあしょうがない。うん、じゃあしょうがない。毛の生えた関係、2日で毛の生えるとかすごいよ。お邪魔してみたいという気持ちはなきにしもあらず。どんな顔して会えばいいか分かったものじゃない。そう？織原くんなら大丈夫じゃないかな。なんで？自己管理能力。あー、じゃあしょうがない。ちょっと用事があったんだよね、圭一は。こう、それなら仕方ないね。つまり明日お店に行ったら織原くんがいるっていうこと？逆。来て
そうだよ、裁縫屋なんて面白いもんねえよ。そんなの言ってみないとわからないじゃない。うわ、片付けが早めに終わったら立ち寄らせてもらおうかな。形勢逆転、うん、織原くんのお店案内するね。買ってけよ、物。あ、私はこっちだけど、二人はもうちょっと先なのかな。白島、じゃあな。お別れじゃなくて、また明日だよ。うん、また明日ね。綺麗な子に手を振って見送られる月光は、なんとも良い気分だった。お土産もいっぱいもらっちゃったし、白島さんとも仲良くなれたし、今日も楽しかった。清隆、何してるんだ。うんうん、十分だよ。噂をすればなんとやらだね。いちかちゃんからだ。なんかアイテムドロップの音がしたよ今、チランって。今日はうまいことやれた。だって。バッチリだった。バッチリ。織原くんもそう言ってるよ。音声入力。はえ。私の隣にいるよ。えっ、繰り返し途端にすぐメッセージが返ってくる。なんて。ううん、なんでもないよ。変なこと言ってるだけだから気にしないで。なんて神妙なメッセージ。家でやりなさい。あの、いちかちゃんのこれとは全然関係ないんだけど、白島さんも変なこと言ってたよね。なんて？なんか言ってましたっけ？マジか。そんなことないのにね。全然ねえ。もう言われたことすら忘れてたよ。そう、たまたまだし、しゃあないわ。同じ学校のたまたまなん。まあ偶然はあるよね。こう一緒に帰ってるとこを見られたりすると誤解を受けるかもしれない。俺みたいな大して取り柄もなく冴えない男と交際してるなんて誤解されたらいい迷惑だろう。ちょっと距離を置いた方がいいのかな。そうやな。どうして後ろ歩いてくれ。迷惑がかかると思ったからさ。迷惑なんかじゃないよ、ちっとも。宮森ファン。お、良一はどんだけイケメンなんだ。そんな物騒なこと言わないでよ。私と織原くんはお友達でしょ。距離を置くとか寂しいことを言わないでほしいな。誤解を生じるね。言葉遣い大変だね。うん、これからも今まで通り。その言葉は距離を置いてるよ。友情を深めつつ。どういうこと？友情を深めつつって。お、つづりん。お、つづりんいいな。エイジ。リア充爆破案件。気が張ってるから疲れちゃうんだよな。
エイジとリンね。リーンか。別に。エイジは超余裕なイケメンである。詮索しないって約束。すまん。恋人なんていたことなんてないよ。年齢イコール俺と同じじゃない。よかった。わら。先に越されていたらちょっと悔しくない。何競争意識保ってんだよ。転校してたら遠距離恋愛となるとこだったよ。今時遠距離恋愛もそんなに大変じゃなさそうだけどな。こうやって俺たちみたいに気軽に連絡を取り合えるんだし、いい時代だよな。女の人ってこっそり嘘つくのがうまいっていうな。そういう女は嫌いだ。なんか会話がボイスがなんて寂しいな。浮気なんて絶対しない。一途な人だっているだろう。自慢を返すようだけど、僕も今日は新しい友人と楽しく過ごした。学園のエイジ、まさか白島か。いい立場は使える間にたっぷりと使っておこう。もうじき転校生のレッテルも剥がされちゃうんだからさ、活用させてもらうよ。腹黒すぎだろ。明日は友人が家に遊びに来るんだ。まさかとか思ったりしないんか、圭一を。圭一じゃねえや、良一を。なんで圭一が出てくんだ。日暮らしの続きが見たい。だから圭一ばっか出てくるんかもしれん。頑張れ頑張れ。じゃあな。いや、お休みじゃないの。通信は切れた。お、これやめとき分かんねえな。タイムタイムタイム。タイムはどうやってんのこれ。あっ、できた。セーブして終わるか。ででで、クラウドハウス紬。へえ、じゃあ終わります。さよなら。